気になる箇所はアニメーションでチェックします。肩から指導を開始して、腰の捻転はそれについて言ってる。上半身の後方へのシフトは少なく、しっかりと右股関節に体重を乗せている。トップにおける肩の捻転、腰の捻転は理想的である。左膝の外旋によるリードで、体重移動と腰の回転が始動している。わずかな体重移動で、強い腰の回転が始動している。小さなジャンピングをすることによって、両足を伸展し、地面反力を得ている。パティプロは、バンコクのインターナショナルスクールを卒業後に、UCLA へ進学して、2018年、全米女子オープンでは5位に入り、ロアマを獲得。2021年、ANA インスピレーションで初優勝した。卓越した力、技、そして美しい風貌を有する素晴らしいタイの選手であります。今後の活躍を期待します。ご視聴ありがとうございました。